ええやん。ええやん。なんか針葉樹はよう思えるね。あったか。よし。今年初めてだもんね。焚き火っすか？え？焚き火っすか？焚き火とキャンプ。あさあ火当たるか。ああ、だいぶなくなったね。こいつこっち行ってみるじゃん。熱いってこれ。みたいなとこ熱いこれ。なんかひながってます。ひなだよな。ひよこ博多名物ひよこ。ひよこまんじゅうみああ、染みてます？染みとるあ、すごい。たいヒューで卵。な。手切らんように。うん。